こんにちは、森まゆみです。今日はアイダリダを練習レッスンします。門松みゆきさん、もうわからないんですけど、そのダリダリダって言ったんだけど、ダリダって何、本当わかんないんですけど、何なんでしょうか。最近なんか歌取り扱ってて、これって何って意味がわからないってものが結構あるんですけど、まあこの歌の場合は歌謡曲だし、ちょっとその勢いで、なんか本当はラララララでもいいんだけど、ダリダリダにしたのかなとか、あんま意味考えちゃいけないのかなとか思いながら歌います。はい、それではちょっとやさぐれた失恋した女の人が飲んでおります。私のことはほっといて、好きなだけ酔わせてよ。そうするとなんか近づけないわな。お店のマスターかなんか、なんとかちゃんもう飲みすぎじゃないの今日とか言ってるんですか。ほっといてよっていう感じでしょうかね。ちょっとぶっきらぼうな感じの方がいいかなと思います。でちなみに今日はマイナス2キーで歌いやすくやっておりますから、よろしくね。レッスン CD も確かマイナス2キーで作りました。その方が歌いやすいからです。その後なんていうのかしら。夜の長さに身を委ね、忘れたい何もかも。忘れたいっていうのからよっぽど嫌なことがあったんじゃないのかなって思いますけれどもね。なんでしょうね、この失恋してやさぐれる歌っていうカテゴリーってありますよね。一つなんかこうあんまり演歌っぽくなくて歌謡曲っぽい歌に多いような気がする。例えばどの歌かな、例えばなんだろう、私のことはほっといてみたい、なんか新曲なんですけど聞いたことあるような、シチュエーションだなと思いますけど、例えば何の歌って思い出せないから、思い出した人下に書いといてください。こういう種類の歌、失恋やさぐれね、忘れたい何もかも、こういうちょっとやさぐれてる時はやはりフレーズフレーズを長くキープして優しく伸ばしたりしないで、ちょっと何よっていう感じでぶっきらぼうに突ブツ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 ハサミで何でも構わずちょくちょく切るみたいな感じで、尻尾切ってあげた方が雰囲気が出るかな。でそうやって歌うことに抵抗がある人もいると思います。恥ずかしいとかね、いつもの自分じゃないキャラを演じるっていうパターンがこの歌を歌う場合はほとんどの人が当てはまると思うんです。普段からぶっきらぼうな人はそのまんまでいいんですけど、あんまりそういう人はこの動画見てくれてる人にはいない。みんな歌が大好きでね、細かいところをこちょこちょこちょって言って歌うまくなるの上手なね、なりたいなって思ってる人だから、そういう人いないと思うんですけど、そこをあえてちょっとぶっきらぼうにプチって切りましょうね。忘れたい忘れたい何もかももうつなげないで、一回ブチって切ってから何もかもっていう感じです。何もかもって伸ばさない方が素敵ですよ。で何があったかっていうのが後からわかるっていう歌ではまあそういうのが多いですけどね。やっぱり出て行くあなた、冷たい靴の音、靴の音に冷たいもあったかいもないと思うけど、まあ、その辺が面白いですね。知ってすごいよなって思いますね。やっぱりのやは普通、例えばやっぱり私普段ね演歌でこのやっぱりが出てきたら、やっぱりってやーって伸ばし棒にすぐ小さいつをつけないで、やっぱりってあの字入れてでって多分演歌だったら言うんですけど、ここの場合は何しろこの子はちょっといじけて突っ張ってますから、入れないでやっぱりって、私のは癖で割とこう歌うんですけど、それしないでやっぱりってよ、ちょっとストレートに歌う方がまあ空気かな、雰囲気かなと思いますね。出て行くあなた、あなたっていう時はどんな短い瞬間でも必ず前見て歌うようにしましょうね。冷たい
靴の音でね、すごいくと細かい話なんだけどさ、スニーカーで歩いてたら靴の音はしないんだよね。ビーチサンダルなんかパタパタとかするけど違うでしょ。靴の冷たい音って言われて、男が何どんな靴履いてるか、皆さんって何を想像しますか。まあ、普通革靴だよね。ね、わかります。ってことは、女の子がやさぐれて飲んでて革靴の男が出てくるっていうのは、なんかね、まあ、不倫とか言ってないけれども、なんかこの人よりちょっと年上の、まあ、門松美幸ちゃんのイメージがあるからね、この年頃の女の人よりも年上の大人の男の人なのかなって私は妄想で想像するんですけど、でその人にと付き合ってて振られて、なんか私遊ばれたみたいな感じなのかなっていう風に私はイメージを膨らましました。靴音コツコツ、まさか男の人がヒールは履いてないだろう、まあいろんな方がいるけれど多分履いてないだろう、革靴だな。靴の音、音って言ったらここも伸ばしたら絶対次遅れるから、との字が聞こえなくなっちゃってももういいです。この際靴の音、愛なんていっぱい空気吸わないと間に合わないから、愛なんて、むしろあの字の愛のあの字はちょっとフライングで出れるぐらいの方が雰囲気だね。愛なんてってパツッと出ないで、愛なんてただの幻よ、二度と夢は見ない、見ないの今伸ばしちゃダメ、すぐまた次って息吸って、問題の箇所です。ダリダリダ、これがね潰れちゃってグニャグニャするとダリダリダとかになるから、これだけは避けたい。でも、まあ、一番簡単なのはダにアクセント置いてリがあんま聞こえなくてもいいよっていうことですね。そうするとダリダリダってなるのでちょっとかっこよくなるでしょ。リもダと同じ音圧で出すとダリダリダってなっちゃって、なんかちょっとこっぱずかしくなるから、ダだけ目立てばいい。リは一応言うんだけどね、自分の口の中でしか聞こえないぐらいでいいですと思います。これが一番簡単なやり方。いくら飲んだって涙一つ流れない。涙一つ流れないって言ってるのは嘘ですね。本当はめちゃくちゃ泣いてます。もし涙が出てなかったとしたら心の中で号泣してます。なので号泣しながら歌ってる気分で歌ってあげて、最後のフレーズは、まあそんな風にちょっと深読みするんですけど、まあいかにねその主人公ちゃんのね、歌を歌う人が親友になって、分かる分かる、あんたの気持ち分かるよ、私が代弁してあげるからっていうような気持ちで歌を歌ってくれると、まあどんな歌も上手くなっちゃうんじゃないかって私は思っておりますので、ダリダの意味はさておき、みんな失恋したこと1回や2回はあると思うんですよね。喉元すぎればもうそんな忘れてしもたかもしれませんけれども、まあ、その辛い気持ちをね主人公に寄り添って代弁してあげるつもりで歌ってあげてください。であとストレス溜まってる人も前半では本当にやさぐれていいと思いますので、歌の中だからね、自由に自由にさらけ出してください。じゃ あ大丈夫かな、一番うんとして歌うからね。1、2、3、4、私のことはほっといて、好きなだけ酔わせてよ、夜の長さに身を委ね、忘れたい何もかも、やっぱり出て行くあなた、冷たい靴の音、愛なんてただの幻よ、二度と夢は見ない、ダリダリダ、いくら飲んだって
涙ひとつ流れない。そうね、流れない、いって伸ばすのもいいし、いって今たまたまなんだけど切ってみるのも面白いね。いろんな歌い方してみてください。結構面白い歌ですね。レッスン終わったけどそう思いました。はい、じゃあまたね、バイバイ。天下の森、天下の森、森。